今日は大事な日なのだ。やっとできたと。わーい、できた。今日はママの誕生日だからきっと喜ぶね。あー、バカボン、一体その箱は何なんだ。え、知らないのパパ。じゃあ言ってあげる。待てバカボン、それは気になるが、わしはママに聞いてくる。うん、変なパパ。ママ、今日は一体何の日だ。パパ、人が悪いわね、知ってるくせに。はじめもバカボンも知ってますよ。ふーん、赤ん坊も知っているのか。パパ、知らないって言うんじゃないでしょうね。いやいや、今日は重大な日なのだ。じゃあ今日はこれで。おまわりさん、今日は何の日か知りたいのだ。今日は何の日か、そんなこと知るか。うーん、今日は何の日、気になる気になる。名前も知らない気ですから。ごめんください、釣り竿ください。いいえ、うちは釣り竿はありませんが、クリスマス釣りならありますよ。じゃあ一本くれ。はい、お待ちどうさま。ちょうど1000円です。じゃあ1000円出すから釣りをくれ。いやいやいや、お釣りはないですよ。ちょうど1000円ですからね。それならこれを釣りって言うな。釣りがないならクリスマスちょうどと言え。おいバカボン、今日は何の日か分かったぞ。ほら見ろ、すごいだろ。あらま、どうしたのこれ。ひな祭りにクリスマスに正月に七夕なのだ。どうだ、参ったか。パパ、まだ思い出せないの。かわいそうだから教えてあげようか。パパ、あのね。いやいやいや、わわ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 わ。ふん、教えたって後から威張られるの嫌だからな。意地っ張りだな、パパは。今日中に気づいてくれるかしらね。誰も結局教えてくれなかったのだ。バカ座大学秀才と言われた、さすがのわしにも考えつかないのだ。はい、もしもし、バカボンです。あ、パパ、結局何もわからないから第一ヒントを教えてくれ、うん、じゃあね。 Happy birthday to you。 おお、今日はバスの日だけあってさすがに混んどるわい。 Happy birthday to you なのだ。あ、最後に乗ったお客さん、お金払ってください。なんだと、バス停なのに金を取る気か。お客さん、困りますな。はい、3000円払って。あ、3000円。うるさいのだ。今日はバースデーだから絶対払うぞ。あのね、お客さん、バースデーちゅったら誕生日のこと。お、お主、なかなかやるの。いや、恥ずかしい。こう見えても通訳習ってましてね。くそ、あいつは一体何なんだ。ははは、ついに答えが分かったのだ。わあ、すごい、嬉しいわ。ママ、はじめと一生懸命考えたんだよ。誕生日おめでとう。ママ、わしもプレゼントがあるのだ。パパ、何よこれ。ママには長生きしてほしいから、長生きをプレゼントするのだ。パパこそ長生きするわ。